こんにちは。心理療法、それから音楽療法家の羽茂翔こと橋本翔太です。今日お話ししたいのはね、毒親についてです。毒親についてはですね、やっぱり何回かお話をしていかなきゃいけないと思うんですけども、今日この動画を最後まで見てもらうと分かることっていうのは、毒親問題を抱えている人がしてはいけないことが一つ分かります。そして毒親問題が解決するっていうのはどういう状態になることなのっていうイメージがつくと思いますので、ぜひ最後までご覧になってください。まずね、毒親なんですけれども、この言葉ってね、数年前に流行った毒になる親、日本語訳だとね、毒になる親、英語だとトクシックペアレンツっていうスーザン・フォワード氏が書いた本から、毒親っていう言葉ができて、ですごく広まりましたね。2010年代にね、広まりましたよね。で、私もちろんこのスーザン・フォワード氏の本も読んだんですけれども、まず毒親をどう定義するかなんですけども、子供がその親のことを毒親だなと思うのであれば毒親なんです。やっぱり基準はないです、そこに。で、間違っても他人がどうこういうことではないんですよね。よくあるのが自分のね親の話をすると、でもなんかどこの家庭にもさ問題ってあるよねみたいに悟ったような人が言ったりするんですけども、それってその人全く分かってないんですよ。その家の中で何があったかってことを。だから他人が誰かの家庭のね親子関係について何か言うっていうことはできないし、だってその家の中で育ったのはその人本人だから、本人の感覚の中でうちの親は俗に言う毒親なんだなっていう認識を持つのであれば、それはその人がそう思ってるのであるのだから、それはその人にとっては毒親ということで、何かチェックボックスをつけてね、毒親チェックみたいなことをしたりとか、あるいは他人から言われたから毒親だよねとか、他人から言われたから毒親じゃないかもっていうようなことで自分で悩んだりしないでほしいってことなんです。仮にひどい親でも親のことを全く気にしないで今を楽しく元気に生きている人も世の中にはいるんです。信じられないかもしれませんけれども、その一方で傍から見たら、それってそんなに大変なことなのって思うことでも本人はとても傷ついて今も問題を抱えているって方もいらっしゃるんです。なのでまず基準値は自分ね。基準値は自分っていうことです。ただ親のせいにして何もかも親のせいにしてるってことがメリットになっちゃって、つまり自分に向き合わなくて済むってメリットになっちゃって、親をいつまでも持ち出してくるっていうようなやり方をしている人もいるんですよ。これはこれで自分で問題を大きくしているので、ここからは離れていきたいところなんですけども、その話はまた改めてね、今日お話ししたいのは、まず毒親の定義っていうのは、自分がそう思うならそれはその人がそう思うのであればそうですよっていう話、毒親ですよって話。そして、まずね、今日お話したかったしてはいけないことなんですけども、この毒になる親、スーザン・フォワード氏の本の中で一番最後に、毒親問題の解決法として親と対決しようって書いてあるんですよね。で、実際この本を読んで親と対決をした人もたくさんいると思います。Amazon なんかでもレビューを見ると、対決してきましたみたいなレビューもあるんですけれども、後悔してる人が多いなって印象です。そしてここではっきり言いたいんですが、今大人になった皆さんが年を取った自分の親に対決をしてね、今までこんなに辛かった、こんなに我慢してきた、お前のせいで俺の人生はめちゃくちゃだっていうことを親に今ぶつけたとしても、実は問題って解決しないんですよ。その一瞬は気持ちがちょっと落ち着くかもしれません。言いたいこと言えて親に土下座させたら、その瞬間は気分がいいかもしれませんよ。けれどもそれによって皆さんの人生が劇的に変わるとか、それによって呪縛から解き放たれるっていうことは残念ながら起こりません。なんでかっていうと、
親に謝ってもらったら解決っていうような、そんなシンプルな構造じゃないんですよ。毒親問題っていうのは、子供の頃に欲しかった安心安全の感覚、つまり愛着なんですけども、その愛着が得られなかったことや、子供の頃自分のね、無力な状態で家庭の中で居場所を得るために、生きていくために両親との折り合いをねつけてきた自分なりのやり方とか、あるいはその親を助けるために、そして親を助けないと自分の居場所がなかったっていうような人ね、あるいはいい子じゃないと愛してもらえなかったとか、親の顔色を見ないと、この場所、この家にいられない、怒られてしまってこの家にいられないような感覚、この家にいられないってことはイコール死ですからね。あるいは親との関係の中ですごく悲しかったことがあるとか、親との関係の中ですごく怖い思いをしたとかね、いうその感覚、感情で未処理のものが皆さんの体の中に残っていることが問題なんですよ。大きく2つです。安心安全という愛着の問題が今体の中にある。そして子供の頃の感情感覚で未処理の悲しいとか怖いっていう感覚がまだ体の中に残ってるんです。それが問題なのであって、今実際に両親を謝らせても土下座させても、その当時欲しかった安心安全の愛情愛着の感覚とか、当時受けてしまった怖いとか悲しいっていう感情感覚っていうのは残念ながら癒されないんです。ですので、毒親問題の解決法として、親と決着をしにつけに行きなさい、言いたいことを全部親に言いなさいって人もいるんですが、私はそれはお勧めしないです。実際それをしてしまって後悔してる人もいるんですよね、たくさんね。どんな後悔かっていうと、結局それをしても何も変わらなかったっていう後悔。そしてもう一つは、結局親にまたやられてしまったっていう状態。もともとその親子逆転なんかが起きて、親子関係に問題を抱えている場合、自分の問題を解決しないまま親と対決しても、結局当時のことがもう一回繰り返されるだけなので、また親にやられて、むしろその恐怖とか悲しみを強化してしまう人もいたりします。そして3番目の後悔っていうのは、それによってもうなんか本当に親をズタズタにしてしまって、そこでもう親の関係がもうボロボロになってしまって、それこそもう前よりも関係が悪化したなんていう場合もあるんですよね。もちろんその毒親問題を抱えている方は今もう話をしてないとか絶縁状態にあるっていう方もあると思うので、こういう選択肢がない方もいらっしゃると思うんですけども、とにかく私が言いたいのは、今いくらあなたが親に怒りとか悲しみをぶつけたりとか、あるいはもう一回愛し直しをしてもらう、もう一回愛情を注いでもらうなんてことをしてもらっても、残念ながら解決にならないです。なのでそれをするのはお勧めしません。つまり今から毒親を言いまかしに行くっていうのはお勧めしないです。それは言えないので、先ほども言いましたが、大事なのは当時欲しかった安心安全の感覚をちゃんと入れてあげること、そして当時感じてしまった怖いとか悲しいっていう感覚、あるいは怒りの感覚っていうのをちゃんと自分で感じてあげて処理していくってことが大切で、その場合にはね、心理セッションももちろんすごく大事ですし、私がやってる栄養療法のことなんかも大事になってきますし、あとエネルギーのことなんかも役立ったりするんです。いろんな方法があります。ただいろんな方法がある中で、毒親と対決をする、自分の親と対決をするっていうのは、注いだエネルギーに対して結果得られるものっていうのはものすごく少ないです。やるなとは言いませんよ。やるなとは言いませんけれども、やってもあんまりいい結果にはならないことが多いので、しかもそれをやって成功したとしても、その自分の中の問題っていうのは残るのでね、それを覚えておいてください。そして、今日話したかった2つ目なんですけども、毒親問題が解決するっていうのはどういう着地点なのかっていう話なんですけれども、まず親を
許せるようになるっていうふうに思っている方がいるんですが、それもちょっと違うんですよ。私も親の問題はねたくさん抱えていて、苦しみましたし、内観療法って言って、一時期ね少年院、今やってるのかな、少年院なんかでも使われていたね内観療法っていう、日本に伝わる心理療法があるんですよ。その内観療法なんかはですね、そのわだかまりを許しに変えていくメソッドなんですけども、でその親を許せるようになったら解決かっていうと、実はそうじゃないんですよ。そもそもね、許すってちょっと頑張ってる感じがあるの分かります？許すってされたことを許すって頑張ってるじゃないですか。本当に毒親の問題が解決するっていうのは、日常生活とか普段の中で親の話がそんなに出てこない、親のことを思い出したりとか、ましてや思い出して許すとか、親を許すとか、なんていうのかな、親っていうことに対するこだわりが薄くなっていくんですよ、そもそもね。だから親を許すっていうことが毒親解決とは違います。目的地、そのゴールのイメージとしては、私が今言いましたけれども、親っていうものが薄くなるんです。でそれは別に怒りとか恨みが薄くなるとか、許したから消えるとか、あるいは感謝とかを忘れるとか、そういうことではなくて、親っていうものが目の前に立ちはだかる感じ、その親がベースで苦しむっていうその感覚が薄くなっていくってことなんですよ。だから親にやたら感謝してるとかっていうのも、私そこにちょっと問題を感じるんですよね。私ね、そういう時期があったから、親にされてきたことが辛くて苦しくて、で親から愛されてなかったっていうことを受け入れるのが怖いので、無理やり感謝と許しに変えてたんですね。でもそれって結局やっぱり目の前に親を置いて、ありがとうありがとうとかね、許しますとかやってるわけですよ。で結局ここに親がいるのわかります？ここに親を置かなくなるのが毒親問題の解決のゴールのイメージなんです。何言ってるんだと思う方は、ちょっとイメージだけでも頭に入れといてください。でね、例えば、そのためにはですね、親に対する怒りをね、ちゃんと出していかなきゃいけないっていうのもあるんです。親が怖くて言えなかったこと、親が怖くて、ずっと飲み込んでたことがあったりすると、やっぱりその怒りとか悲しみ、怒りっていうのは悲しみの代理感情、恐怖とか悲しみの代理感情ですからね。そういう怒りとか悲しみとか恐怖を吐き出せないまま、親のために我慢をして大人になると、他の動画でも話してますけど、投影が起きたりとかして、今の人生のこの瞬間の人間関係に問題が起きたりとか、この瞬間の自分の人生の本当にクオリティオブライフじゃないですけども、人生の質にね、問題が生じるんです。未処理の不安、悲しみ、怒りを抱えて生きてるから。でそれを処理していくために、仮に親への怒りがあったとしたら、その親への怒りを親にぶつけなくてもいいんです。実は親への怒りをちゃんと感じて外側に出してあげることが大事なのであって、親本人にぶつける必要はないんですよ。これね、やってみると分かります。親本人にぶつけなくても、ちゃんとした手順の中でその怒りを出せれば、怒りを感じて怒りを処理していくんですけどね、親にぶつけなくても自分の中でその怒りを感じて怒り出しができたら、その怒りっていうのは消えていくんです。人間の不安とか悲しみとか怒りっていうのはですね、感じないようにしてなかったことにしていくから、どんどん悪化していっちゃうんですけど、ちゃんと感じて表に出してあげると、その瞬間に消えていくんですね。なので親に出す必要はないんです、実は。ちょっとね、今話がごちゃごちゃしてきちゃったので、もう一回整理しますね。今お話ししているのは、毒親問題が解決した時にどんな状態になるかって話。その場合にはどんな形であれ目の前にその親、つまり自分の頭の中に親っていうトピックスがそんなに出てこなくなるってことなんですね。で、イメージとしては親を許すってことでもないってこと。
そして親を許すのがゴールでもないんです。親にされたことで許せなかったこと、怒りを感じたことはちゃんとそれはそれで受け取るんです。私はあれは嫌だった。私はあの時すごく怒ってたし悲しかったってことをちゃんと受け入れるんです。それを無理やり感謝とか許しでごまかしたり蓋をするんじゃなくて、親にされて嫌だったこと、許せなかったことはちゃんとそれはそれで引き受けて自分の中で感じてあげるってことが大切です。で、それができると自然と親からされて嬉しかったこととか、楽しかったことなんかもですね、受け入れられるようになってくるんですよ。これは嫌だった。これは嬉しかった。なんていうふうにちゃんと分けて、でしかも両方とも受け取れるようになってくるんですね。でそれができると、親をね、常に毒親の人っていうのは、毒親育ちの人っていうのは必ずここに親が立ちふさがってるんですけども、その立ちふさがってる親っていうのは消えていく。でこれもね、もう実際に亡くなっていても、距離を置いていても、わざわざ親をここに持ち出して目の前に親を置いて自分を苦しませていたり、あるいは親を置くことによって怒りを感じて、その怒りをモチベーションに頑張ってたりとかするんですよね。だから距離があったり亡くなっていたりっていうのも実は関係なくて、親を持ち出してきているのはその人本人なので、その持ち出しをしなくなくなってくるっていうのも毒親の問題が解決していくゴールのイメージです。そしてね、最後にもう一つ皆さんにお伝えしたいのは、その皆さんにとっての親、毒親の両親も毒親なんですよ。つまり俯瞰して皆さんのその家系をね、家系図をこうやって見てみると、毒親、あなたにとっての毒親はやっぱり毒親に育てられていて、その両親もたどると結局毒親に育てられていてっていう風に世代間の連鎖が起きてるんですよね。世代間の連鎖が起きています。親が学習障害だったとかねっていう場合にはちょっとまた話は変わってきますけれども、でもそれにしても学習障害を持っている場合にしてもやっぱりその子の親はやっぱり毒親で場合が多いですね。だからここを見るとね、俯瞰してみるともう壮大な毒親の連鎖が続いてるんですよ。で、この動画を見てるってことは皆さんそこにも気づいていて、これを何とかしたい、つまりあなたの代でもおしまいにしたい、おしまいにするっていうね、気持ちのある人たちなんだと思いますね。でそれは本当に素晴らしいので、思い出してほしいのは、皆さんは被害者って今は感じてると思います。で、あなたの親は加害者っていうふうに思ってると思いますけれども、その親も結局子供の頃は被害者だった。その親も被害者だったっていう連鎖が起きてるんだよってこと。ただ勘違いしないでほしいのは、だから許しなさいとか、だからお互い様でしょとか、そういう話をしてるんじゃないですよ。こういう話をするとね、すぐそっちの方に感情的に反応して、何ですか、私が許せばいいんですかってなっちゃう人がいるんですけど、そうじゃないです。俯瞰してみると、この毒親の問題っていうのは本当にずっと連鎖してきてるんだよってことです。だから誰かがどこかで止めなきゃいけないし、良くしていかなきゃいけない。で、それを今しようとしているのが、今この動画を見てるあなたなんですよね。私もそれすごくわかります。じゃあね、今日のまとめです。まず、毒親問題は、今のあなたが直接今の親に文句を言いに行って怒りをぶつけて土下座をさせたとしても、それがね、解決につながるってことはないです。問題になっているのは、当時の安心安全愛情の欠如、そして当時受けてしまった怖い悲しいとか怒りっていう感覚感情のそれが未処理であること、感情感覚が未処理であることが問題なので、そこをちゃんと見ていけば解決していきます。で、毒親問題の解決した後、毒親問題が良くなった状態っていうのはこうね、親を持ち出すことが減るって感じです。簡単に言うと、
自分の人生の中に親がああだったからとか親の影響だとかっていうような感覚が薄くなってくってこと。だからやたらめったら感謝したり許しましょうっていう、ね、ことも違いますよってこと。親を持ち出さなくなるってことですね。っていうことになります。これはね、進んでいかないとわからないかもしれないです。じゃあどんな風に癒していったらいいかってことなんですけども、栄養療法、食事療法、サプリメントも役立ちますし、心理療法も役立ちますし、気のこととかね、エネルギーのことも役立ちます。そうだな、シンプルにすごく自分が苦しいとか悲しいとか思った時に自分の胸に手を当てて、自分自身に対して苦しいねとか辛かったねっていう風に自分自身に声掛けをしてあげる。自分が自分自身の味方になってあげるっていうのが、まずこの問題を解決していく上での大きな一歩にはなりますね。それからあとは当時フラッシュバックしてしまうような辛い場面がもし湧いてきたら、大人の自分が当時の自分を助けに行って、大丈夫だよ、怖かったね、辛かったねっていう風に当時の自分に寄り添ってあげるっていうのもすごく役立つところではあります。ただね、毒親問題っていうのは皆さんそれぞれ起きてることが違いますしね、虐待なんかもあると、PTSD にもなってますから、一概にこうとは言えないです。こうとは言えないです。けれども必ず良くなっていきますし、必ずね回復していけるものなのでね、絶望をしたりね、自分自身を追い詰めるような考えをね持たないでください。今日はそれをお伝えしたくてこの動画を撮りました。よければいいねボタンとかね、チャンネル登録、コメントなどお待ちしております。毒親に関してはですね、また動画を撮れたらなと思っておりますので、ぜひね、チャンネル登録していただけたらなと思います。それでは橋本翔太でした。